麻生久美子30歳。テレビドラマにもバラエティにもあまり出たことがない。ずっと映画の現場に生きてきた。今そんな彼女へ出演の依頼が引きも切らない。夕焼けみたいな人、あったかい感じもする、元気だし、変な笑い方するし。そうなんだ、私初めてそんなこと言われましたよ。水みたいな感じかな。入れる容器によってその形になっちゃうっていうか、料理がすごい上手なんで、結構それでも信用してるっていうところもあるんですけど。面白い。古いんですよ、私考え方が。顔が昭和だって言われたことはある。大きいのは人格なんですよ、麻生さんの持つ。僕が演じると僕の人格が出ちゃうわけで、そのどんなキャラクターを演じても、麻生さんの人格がどんな役からも染み出していくものだから、あの人格がまず一つの大きな理由ではありますよ。女優にあんなに合ってる人は今まで見たことないですね。